寂しくて切ない一人の夜には言えたい言葉を探して秘密のドアを抜けてきて Here we go yeah oh yeah。 はいどうもこんにちは、山尾と申します。ウイコレ実況を始めていきたいと思います。ということでね、まあね、今ハイライズが来ていてこんな感じなんですけども、まあ、ダイクだったりハーランドだったりね、まあルカクとかラフォルテとかがいますよっていうことでということで、まあどうしようかなと思ったんですけど、もうちょっとねガチャ券は若干あるんで、このあたりかな。一応ねハイライズの期間がの14って書いてあるんだけど、その後にちょっとなんかあってで、まあ次のガチャに行くと思うんですよね。なので10、まあこの辺までかな、この辺まではちょこちょこって引いてってみて、まあ当たったら嬉しいよねハイライズがっていうようなチャレンジをしていきたいと思います。いやー、おグリックじゃん。グリックもいっぱい持ってたけど全部売っちゃったな全部売っちゃった。そう、星4、そっか、今回星4確定がもらえるのか。お光っとる、ノルウェーやん、セルロート。ハーランドの裏に隠れてる人材だろうな。まあこの辺はいいか。じゃあ冷えてきますかね。まずは 10% から。ふっ、残念です。いやまあね、誰が欲しいとかはだいぶ個人的にはないんだけども、まあ、一回ね、このグローリー、カッティングエッジのグローリーとかもまだ残ってんの。それはちょっと引いてかないとね。はいはい、ミューラーね。ミューラーもいいね。どうなんですかね、そろそろスプリーモとか来るのかな、次あたりに。もう毎月結構長くやってるけど、ちゃんとこう周期で決まってるじゃないですか。何が来るかって僕未だに把握できないですからねウイコレのねガチャ周期をね未だ把握できてない男なので、そう調べてみると出てくるはず。あでもそっか、周年もあるね、何周年ガチャみたいな。大体その辺で有料のねセレクト確定みたいなガチャが売られると思うんですよね。いや今年引くか迷うな。おムバッペいいね。だいぶね選手がまあまあ潤ってきてる感はあるから、乗る選手ですもん。でも誰が欲しいんだろう、マジで分かんないけど、もうなんか4人センターバックみたいな、そういうあれが欲しいわそういうわけわからんフォーメーション欲しいな。ネイマールとか欲しいっすね、そろそろね。残念でならないいやもうこれもね続けて長いですけど、まあまあ楽しめますよこうちょうどいいですからね、こうちょこっとポチポチして、そうしたらね選手たちが試合してくれますからいいっすよ。
まあそれを置いといて 30% 蹴りましょうか。ふい、うわ結構流れてるけど蹴れるか、無理か、さすがに無理か。はいはいはい、マルチしてるね。ダメでしたか。ということで、まあ、最後は星5確定圏かな、引いてみましょうか。星5確定圏ワールドマーケットモーシュ、こちら本日の動画のラストでございます。それでは行きましょう。ほい、あ、ここで世界線変わったぞ今ので。こう今の結構運命だよ。うん、では引きたいと思います。うい、終わった、終わりました。うん、全然いいけどね。痛い、いやー誰だ、誰か分かんない。レバークーザーか、ムサビア、厳しいな、厳しいですね。ということでハイライズは、ま、お預けと、次回のねガチャに期待していきたいと思います。それでは今日の動画は終わりです。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。